はこのフリル、ちょっと注目していただきたいんですけれども、ちょっとこうメンズライクな雰囲気に、ハーフパンツですねな雰囲気に、ちょっとこの甘めなフリルで甘辛スタイルにしてみました。生地はリネン 100% なんですが、本当に通気性が良くて、今日ももう30度ぐらいの、もっと行くんですかね、今日は本当暑い暑いってこの撮影中も言ってるんですが、本当にこの半袖の朝のシャツが快適です。前開けなんですけれども、こう前回でもいいですが、ちょっとボタンをこう1つ2つ止めて、ちょっと好きな感じで着ていただきます。で、中はもうマオメイドのちょっと T シャツを着てるように見えるノースリーブで、本当快適に過ごしてます。で、ちょっとお袖も可愛いんですよね。ここのセットインの切り替えではなくて、少しこうドロップしたところの切り替えで、ここからちょっとパフッとしたようなお袖のシルエット、付き方も可愛いです。で、背中はヨーク切り替えでワンタック入っていて、ちょっとここも可愛いですよね。で、こちらの同じ素材で白と、青と黒の3色があるんですが、今日のインスタコーデではまた同じ素材を使った別タイプの、ブラウスシャツを着ているんですが、こちらちょっと 2way にもなるので、インスタの方でも注目してみてください。で、ハーベスティのハーフパンツはチノ素材です。実はこれ去年もすごい大人気で、楽しんでいただいているお客様のお顔も浮かぶんですが、生地は結構しっかりめなので、ちょっとこのパフッとしたシルエットが綺麗に保ちます。この裾のダーツもポイントになっています。このシルエットのポイントですね。ちょっともう本当暑いです。初夏のスタイルを楽しんでみてください。あ、そして言い忘れました、今日から大事な大事なひとかけさんとトーヤンセットのバッグ、はい、今日からスタートしましたので14日までお楽しみください。